パイティアオチャンネル、ママです。今日は、尼崎に2月にオープンしましたキャンプ用品リユースショップレインボーキャンプさんに来ております。今日はサルタハイクの鳥山さんに来ていただいております。はい、よろしくお願いします。いつもありがとうございます。すいません、今日もお世話になります。前回の動画から、はい。はい、またこう一緒に店内お邪魔させていただく。よろしくお願いします。はい、お願いします、はい。で、こちらのレインボーキャンプさんの店長さん、山本さんと副店長さんの白井さんです。よろしくお願いします。お願いします。今日はじゃあ、いろいろお世話になります。よろしくお願いします。よろしくお願いします。いろんな商品をちょっと一緒に紹介していってもらえたらなと思います。すごい不慣れな4人ですが行きましょう行きましょう分かりました。はい、よろしくお願いします。じゃあ店内行きます。Every time that my mind slips, I just see my past life. Having dreams in a dream, I wonder why.Carried on with the things that made you lose your mind. There's no way I can undo what I've done. Can we be strangers again? Start fresh like a morning. What's so bad about that? So why won't you follow?レインボーキャンプさんのオリジナルブランドのキャメルギアっていうブランドなんですけど、めっちゃかっこいい迷彩とかかっこいいです。いろいろあって、で こっちが新商品の、そうです ね新しく出た新商品の収納ボックスです。収納ボックスです。ここにいろいろペグハンマーとか、なんかゴールゼロとかも入れるそうで、そうですね。なんか結構収納がいっぱいあって、この仕切りがこう横にスライドできるマジックテープでスライドできるから、いろんなもの。めっちゃ大きいもんでも入りそうです。なんかランタンとかも入れれそうですね。ああ、確かに全然入りますね。高さ的にも十分そのぐらいの高さあるし、はいはい、本当や。この大きさ一つですか。そうですね、今のところはこのタイプだけになってますね、はい。この底についてるゴムがね、結構大きいんですよね。あー、この、はあ、これが結構厚みがあって地面につかないんで、そこが汚れなかったりとか、その600デニールのポリエステルを使ってるんで、結構撥水性が高くて、あの汚れもすぐ落ちるとか。雨に強いですね。雨に強い、強いですね。汚れもつきにくい仕様にはなってます。へー、鍵盤もね、めっちゃ硬いですよ。あ、そうなんですか。はあ、だから、あ、ほんまや。なんか物乗せたりとか重ねてもらっても全然できますし。すごい。何よりもキャメルギアさん、マークが可愛いんですよね。確かにマークが可愛い。ラクダですよね。持ち手もしっかりしてますからね。いろんな方でも横もここもあるし、しかもここもありますね。ショルダーでもいけるし、あ、全然重くてもこれ楽かも。こうやって持ってたりとか、形もしっかりしてますもんね。え、中にワイヤー入れてて、あ、側面がきちっと立つようになってるんで。あ、すごい、ここにもポケットがある。大容量のポケットがね。ねえ、いいっすね。あ、これはいい。うん、ほんとに硬い。コンコンコンってこのキャメルギアっていうのがレインボーキャンプさんのオリジナルブランドで、まあ、もちろんこれだけじゃなくて他にもね、いろいろこう展開されてはったりするんで、
ケースもめっちゃ可愛いんですよ。キャメルギアのさんが作ってるらしいです。あ、手作りですか？すごい、はい、めっちゃでもしっかりしてる。めっちゃ得意な人がいるみたいです。そういう手作り系が。これはいいですよ、かわいい。いろんな柄があったらね、こういう巾着も今流行りの服さんも、あ、手作りだし。この模様が一個一個つけていってるんですよ ね、 そうですね、ドット絵みたいな感じで、はい、焼き芋のようにこう点で柄を作っていく。すごくないですか？これ全部点の数ですね、それは。これちょっと、これはすごいです。本当にアーティストが作るような感じの、しかもここまっすぐやからね。あとセンスがいい。デザインのセンスがいい。じゃあキャメルジアさんはこうやってこう自分ところのスタッフさんで小物を作れたりするっていうのが結構特徴的なガレージブランドというか、まあオリジナルのブランドさんやと思います。結構まあこのサルタハイフもそうなんですけど、他のところに頼んで作ってもらうっていうのが結構そうですよね。でも自分で作っちゃう。前はこうテーブル作ったりとかもしたかったんで、テーブル？テーブルを自分で作りましたみたいな。テーブル作り体験とかもやってはりますか？あ、そうですね、そういうのを体験としてやったり、ワークショップ的な。そうですね、テーブルで作れる。もう作っちゃう。すごい、もんは作るみたいな。リユースショップですって言って入ってきたにもかかわらず、リユースじゃないものがドーンってある。ドーンってありますけど、はい、でもそのリユースとリユースじゃない新品のものをいろいろこう混ぜてみれるっていうのがすごい面白い。面白いですね。リユースショップさんやったらリユースだけっていうことが多かったり、もう新品やと絶対リユースが扱わないとかいうのがあったりするんですけど、それだけじゃなくて自分でも作るし、新しい面白いものがあったら入れるし、リユースもするしみたいな。ほんまにキャンプのいろいろ詰め込んだお店ですよね。そうですね、うん、いつ来てもおもろい。わ、こんなん入ってるやんみたいな。あ、アラジンストーブ置いてるんですね。それは中古の、そうですね、買い取りした商品。アラジンストーブもこれから人気なんですよ。ルキャンとかすごい可愛いし。そうですね、アルパカとか入ってきたんですけど、すぐに行きますね。アルパカ売る人いるんですか？いました。アルパカはもうすごい人気ですもんね。普通の新品でもすぐに行けるし、うん、そうですね。アルパカストーブ抽選販売とか結構やってるはずですね。お店さん多い。そうですね、まあ、抽選しないと手に入らないのに、うん、ここに来たらあるかもしれない。まあ、あるかもしれない。そうですね、掘り出し物というか、タイミングによってはどういう商品が置いてるものかという、その先だけで変わってきます。面白いですね。タイミングが良かったらアルパカにも出会える。抽選しなくても手に入る。人気の商品にも出会える。すごい。これはワンチブリスは、あ、これは新品の分になります。あ、はい、いろいろ混ざってるんで。綺麗なもので、中古も、まあ、ワンチブリスも中古で買い取ったりもしますね。あ、そうなんですね。やっぱりすぐ出ていきますね。人気です。新品のやつはすぐにやっぱり出ていきます。ロープライスのセレクトってやつ、一応1万円ぐらいだったらこんだけ形になりますよっていうセットで。ああ、なるほどね。ロープライスセレクトって言って、ロープとチェアとテーブルの焚き台で1万円以内。あ、これセットで1万円以内ですか？なるほどね。キャンプできるじゃないですか。こんだけあったらね。じゃあ何買うんですか？タープと食材ぐらい。確かに。いいよ、いいよ。
テキーラ。あ、本当や。テキーラテープ。これめっちゃいいね。全部で17,800円。テキーラ安いですよね。テキーラテーブル自体がめっちゃ人気です。ねえ、すごい DVD が人気ありすぎて、こんな DVD ショップで出会えるとは思ってなかったんですけど。デイツさんのね、ランタンがめっちゃ可愛いんですけど。めっちゃ可愛いですよね、やっぱりこの形、めっちゃいい。この存在感すごい可愛い。これもすごい年季が入ったデイツさん。デイツのランタンも人気なんですね。そうですね、希少な、もう製造してない方とかも入ってきて、そうですね、そういったものも、まあ、すぐ売れるんですけどですよね。まあでも、あのその買い取りした日にすぐに出して売ってるんで循環してますね。結構やっぱり週末に売り切れちゃったりとか。そうですね、やっぱり週末に結構来られるんで、結構ガサッと入れ替わりますね。でまた週末にもどんどん売りに来られるので、結構循環するポイントが週末になってます。週末買い取りもやっぱ週末多いってなったら、その狙い目は月曜とかその辺に来てもらったら新しいのが入ったら出すんで、ちょうど今日とか、毎週いろんなのが変わってますね。いや、それは楽しいですね。やっぱりレトロな感じのランタンとか、やっぱりリユースショップならではですよね。そうですね、で特にやっぱりこういろんな商品が入っていたりとか、買い前になった商品が入っていたりとか、こういうのが狙い目やったりするんで、そういうのはリユースショップさんでしか絶対手に入らない。そうですよね、新品で手に入るもんじゃないんで、そういうのはちょこちょこ足しげく通ってもらって探してもらうっていうのが楽しいですね。楽しいですね。軍隊物の軍膜とかも入ってきたりとか、軍のこうやつとかも入ってきたりとか、あれね、あれオランダ軍の軍膜ですよね。ダッチアーミーテント。まあ一人用ですけど、あれもね、こうなんか小屋みたいになるやつ。あ、そうですそうです。こう目が平らになって小屋みたいになるやつ。めっちゃ可愛いですよ。この生地と同じ生地になる。お、すごい。え、これは販売してないですよ、こんなの。これすごいですね。なかなか私も初めて。え、これはここに、これここ開けてもらって、はい、でこっからガソリン入れるんですよ。あ、ガソリンですか。ガソリンです。へー、いやすごっ。僕も最初これ来た時に何これってなってなりますよね。何これってなって、でその持ってきていただいたお客様に聞いたら、これこうやって使うね、あ、こんな使い方あんの、こってかこんなあんのみたいな感じで、そうそうそう、で教えてもらって、え、持ってきた方っていうのはもう、なんて言うんでしょう、その これも一緒の方なんですけど。あ、そうなんですか。ミリタリー系が好きなお客様がいてて、やっぱそうなんですね。で、試しにちょっと見てくれへんみたいな感じで見てもらって。珍しいですよね。これかっこいいですよ、持ってたら。そもそもガソリンのこういうストーブ自体が今全然ないですからね。やっぱり OD 缶とか CB 缶とか使ってっていうのが多いので、うん、確かに。ポールマンのガスランタンも、まあ、ジェネレーターを交換しないといけないけど、ジェネレーターっていうのは、ジェネレーターっていうのが、ガソリンを気化させるやつなんですよ。ガソリンを気化させて、その気化させたガソリンに燃やす、気化させたガソリンを燃やすのの気化させる部分なんですけど、そこを交換すればいいだけなんで。87年製です。87年、1987年の7月製ですね。
ここを見てバースデーランタンかどうかを判断できるんですね。なるほど。結構多いですよね、その自分の生まれた年のランタンを探して買うっていう人が結構いてて、その一人ですよね。だからそうです、僕はもう自分の生まれた年のこの形のランタン持ってるんで。すごい。だから34歳87年生まれの7月の人はこれもう喉か手が出るぐらい欲しい。ああ、じゃあこれを見た87年生まれの、これポップ作っといてくださいね。87年の7月生まれのバースデーランタンですって。なるほど、そしたら分かりやすいですね。めっちゃ分かりやすい。これが箱っすよね。箱付きですか。箱付きっすか。え、箱付きですか。はい、何回もこの値段だろう。ちょっと値段の話あんまりしないでって言われてるんですけど、ちょっとキラッといて、ちょっとね、ありえないですね。ねちょっとありえないですね。私びっくりしたんですけど。衝撃です。衝撃です。いや、もうぜひ87年生まれの、そうですね、7月の方は。の方。ダッシュで。ダッシュで走ってきてください。ヘアボーンズのこれももう見ないっすよ、今。あ、確かに。今ビーコンランタンってここがないやつとか多いですけどね、うん、ここがちゃんとあるやつまで。ほんまですね、うん、これも作ってないですかね、ベアコン。そうなんですかね、今新しいのばっかりですけどね、確かに。日本で販売してないテントも入ってるらしいです。どこですか、何のやつですか。日本で販売してないやつ。日本で販売してない、これ日本でネットとかでは出てるんですけど、これがコールマンの欧州限定、ヨーロッパ限定のモデルなので、結構珍しいんですよ、ね。あ、そうなんですか。普通の多分店舗とかで売ってはないんちゃうかな、うん、僕も見たことなかった。で調べたら欧州限定モデル。あ、そうなんですね。うん、ネットとかやったら普通に販売されてます。こんなちっちゃくて2人ですか。そうです、そうです。結構広かったです。あ、そうなんですか。で結構可愛いんですよ。え、もうこの中身も。そうなんですか。なんで僕はこれ結構おすすめてますね。めっちゃ安いですよ。言ったらあかんって言われてんのに。これはリユースチョップさんならではですけどね。お値段がやっぱお得に買えるっていうのがね、すごい。こんなコンパクトな2人用テントあります？私見たことないですけど。え、ポールとか入ってるんですか。全部入ってる。これ1個でもテントが立つんですか。立ちます。いや、めっちゃちっちゃないですか。めっちゃ軽いし。これかわいい。こうやってピクニック行ける。ね、全然これ、え、めっちゃ怖いんですけど。これおすすめですよ。ね、メーカーさんで、有名メーカーさんとかも結構あるんで、コールマンさんとか、まあ、スノーピークのアメニティドームももちろんあるし、天幕デザインのパンダ TC プラス、もうフランスの F1 テントとかもありますもんね。ほんまや、本幕が結構。ユージャックサーペットさん、サーペットテント、そっちもありますし、 POD のライダーズワンタッチテントもあるし、あ、これ人気のやつですよ、ライダーズワンタッチテントって。結構売り切れてました。結構有名メーカーさんのやつが、やっぱね、お手頃に手に入るというか、ね、なんかこれからキャンプ始めたいっていう方も、やっぱ一遍来てもらって、テントをこう見て調べてもらって、こういうところで購入してもらった方がいいんじゃないかなと。全然いいと思います。もちろん新品もいいんですけど、はい、これじゃあそれこう持っといて、ちょっと持っとこうかな。Ha ha ha!